はい、皆さんこんにちは。今日はクリッパートラックです。走行距離9万キロ台ですね。エアコン付き ETC 付きでパワーステ付きのエアバッグ付きです。調子いいです。都内で使ってた車だと思います。大きな傷へこみないと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。